急に金縛りに遭いまして、うん、でそのうち耳元で声がしたんですよ。形を作るには粗塩の方ができやすいけど、あ、交換の時閉まってないやと思ったら、ちょっとナンバーっぽいじゃないですか、その辺の66666。改めてスッキリしました。猫ねえの大丈夫にゃーん。どうも新横山由紀でございまーす。はい、毎日毎日暑くて溶けそうになってる猫屋敷でーす。今回もですね、素敵なゲストの方々が来てくださっております。夏休み中は入隊離脱をしません。ユニコと申します。よろしくお願いします。それは自分でコントロールができるんですか？できない。西武ライオンズの優勝が早くもなくなってしまって悲しい小坂亮です。あら、そうだったんだ。そうなんですよ。今季5度目の7連敗しちゃって。うわぁ。ああ、7連敗、うん。それも見たい。うん。そう、もう負け越し決まっちゃったんです。仮に残り全勝しても負け越しと。あら。悲しい。悲しい。7連敗は痛い。この令は西武の令ですからね。あ、そういうこと。あ、そうなんです。それで令。なるほどね。おぉ、はい。あ、すっきりした。はい。ということでやっていきますよ。はい。それでは本日も開会ライフをお楽しみあれ。このコーナーはですね、オカルトに関する疑問や質問を猫姉さんに投げかけ、ゲストたちみんなで考察をして 100% これが正解というものではないんですが、自分たちなりの答えを導き出して、最後にスッキリと大丈夫にあとスッキリしようというコーナーでございます。はい。今日は噛むよ。噛むよ。未だにこのセリフをちゃんと覚えれないよ。はい、今回はですね、小坂レオ先生の番ということで、質問の方よろしくお願いいたします。僕は多分5、6年前からちょっと神道の方目覚めまして、うん、僕は神棚を飾るようになったんですね。はい。まあ、毎朝、お水とか塩とかお米。うん、で、毎月1日と15日にはお供えをしたりとかですね。うん、そういうふうにやってたんですが、まあ、確か先月ぐらいでしたかね。ちょっと塩を変えたんですよ。その塩を変えた途端にちょっとひどいことが起きてしまったということで、質問としては、神棚の、まあ、なんか間違ったことをしたこと、することによって、たたりみたいなことがあるのかってことなんですが、で、まあ、詳しい話すると、いつもだったらその教えてもらったその師匠みたいな方がいるんですね、はい、師匠の方から塩っていうのはあんまり安いものを使わないで、まあ、ちゃんとした粗塩を使った方がいいと、どうしてやってると詰めないんだと、もう依然するのにね、うん、でその時はそのたまたまちょっと塩の方が安い塩が目についちゃったんですね、うん、安い塩ならたまにはいいかなと思ってその安い塩を使ったんですけど、実際詰めないんですよ、もう依然にならないんですよ。なるほど。で、その塩を使って、それでもそれでごまかしてやってたんですけど、まあ、ある日の夜ですね、急に金縛りに遭いまして、うん、で、その時耳元で声がしたんですよ。うん。手の6666番に罰を与えると。で、その数日間にだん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 足立ちがだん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 上がっていくんです。全く動きない状態、なぜか足立ちがずっと上がっていくっていう、うん。で、なぜかそれで気持ちがいいんですよね。だからなんかこのままこう、どうなってもいいやみたいな感じで、もう何のチェックもしなかったんですよ。うんうん、まあ、いつもだったら悲しみになった後って必死に抵抗するんですけど、あんまり気持ち良かったのにもうそのままもう、ナスがまだったんです。そうしたら気持ちがいいんだったら罰にならないだろうって思ったのか、サッと溶けちゃって、うん、それで終わっちゃったんですね。そのただその後にちょっと大変なことが起きまして、うちは猫4匹飼ってるんですが、うん、そのうちの1匹が急になんか引きつてを起こしてしまって、はい、なんかまるでその猫いらずでも食べたかみたいな感じで引きつて起こしちゃったんです、うん、で慌てて病院に連れてったんですけど、病院に着く頃にもう亡くなってしまったんです、でその猫っていうのが実はまあメス猫だったんですけど、下半身が不自由だったんです。あれ商店街の方で飼われてた猫だったんですけど、うん、そのあたりにねちょうど猫が嫌いな人がいたらしいんですね。でその猫をまあ取るための罠みたいな仕掛けてて、でもその罠に引っかかって下半身が不自由になっちゃったんじゃないかって言われて、うん、でまあこれはもしかしてなんですけど、足がどんどん引っ張られたじゃないですか、うんうん、でその猫はたまたま足が悪かったんです、うん、だからその猫はもし普通の猫だったら足が悪くなったかもしれないんですけど、もともと足が悪かった猫だからもう引っ張られてそのまま命を持ってかれたんじゃないかっていう、まあそういう話だったんですね。
で、ちなみにそのショックで母が入院したりして結構大変だったんですけど、慌てて塩を元に戻したら特にその後何もなかったから、まあ、もしかするとそのせいかなって思って今回の質問をさせていただいたわけです。なるほど。じゃあ、まず今のお話の方ので、は私い。がちょっと頭の中に出てきたので言いますと、それは神様じゃないと思ってるんだ。神様なりすましのやつ。両先生が、まあ、なんかちょっとこう、楽しんでいる。だから、面白くない。なんかないかなっていう時に、その子が、レオ先生に感謝を持ってるから、自分が身代わりになるよと。で、レオ先生を守って、だから自分を連れて行きなさいっていう風になったんじゃないかなって感じたんですね。聞いてたら。そうですね。あと、まあ、その神棚のって、まあ、確かに正式神道とか、まあ、神道って言っても、ちょっとね、いろいろやっぱあるじゃないですか。何々理由とか。だからまあ、微妙に違うことをやっていても、それで成り立ってるってことを考えれば、まあ、やっぱ、うちも神道の、もう友人いるんですけど、まあ、そういうのっとって、まあ、一般的な、まあ、お榊、ちゃんと生榊を置いてとか、お米とお塩、あと、小豆とか、大豆か。小豆じゃなくて。なんかそういうの10粒とか、そういうのもきちんと備えなさいとか、そういうのも、まあやってもいいんだろうけど、別にそこまで気にすることないよって。確かに、毛利塩のために形を作るには、粗塩の方ができやすいけど、あ、交換の時しまったないやと思ったら、ぶっちゃけ味塩でもいいんだよ。まあ、味塩の場合はまあね、合成ものだけども、とりあえず買ってくるから、これですいませんねっていうふうにやれば、それで文句言うやつは神様ではないよって私は言われてるんですよ。確かに、まあ、他の方にもいろいろ聞いてみた結果、同じようなことを言ってた方がいらっしゃいましたので、それは神様のふりしたのと別のやつだと。そう、なりすましってやつですね。最初、その塩で結界を作った場合って、最初別に味塩でやった場合、味塩でいいんだけれども、最初は普通の無塩で、まあ、ちょっと高い塩を使ったわけじゃないですか、粗塩を使って。で、その粗塩を使った状態でいきなりそのちょっと安い塩を使っちゃうと、その状態だとちょっと封印が弱まるかもしれないとは言われましたね。私も否定するわけでもないんですけど、それは関係ないと思います、正直。関係ない。自分の心がちゃんとそこに動いてるかどうかです。気持ちはこもってればってことです。そう。常に、だからもう、なんだろう、まあ、やっぱり、ね、ちゃんと宗教とか、そういう、まあ、信徒ない、こう、もう、一途にやってる方は、通りにやりなさい。そうしないと、ご利益ありえませんよ、みたいな、言うけども、いや、もともと、神様も、我々人間も、食ったのは宇宙のなんかじゃないですか。上から目線のものっていうのは、ありえないと思うんですね。私はね、対等だと思うんですよ。だけど、まあ、自分人間よりも、そういう不思議な力、神秘的な力が、まあ、強い者たちだと思うんで、お力を貸してくださいって意味だから、このコンタクトを取るだけだと思うんですね。まあ別に宗教家の方を否定してないですけど、そうですね。もう本当に自分の心が動いていれば、お榊だって別に生気でなく、それこそカラスの方が怖いからっていうことで、増加の方、私なんか、ぶっちゃけ増加です。だからもうそういうなんか気持ちでちゃんと向き合っていれば関係ないと思うんですよね。味塩だろうが、まあ高級な塩だろうが、岩塩だろうが、なんだろうが。以前ね、特盛沢さん、安さんは逆に言ってたんですよ。一応塩ってのは博多の塩がいいとは言ってますけど、気持ちはこもってなかったら博多の塩でも無駄なんで、僕は気持ちを込めてくださいっていうのは確かにおっしゃってました。たまたまそれに付け込んだ何かに悪さされたってことなんでしょうかね。神様になりたい、もう動物たちとかもいるじゃないですか。それが、そのふりをしてそういうことをやったかもしれない。だから、そんなにこう、形式にとらわれる必要はないと思います。仏壇にしても、神棚にしても。ただ、まあ、やっぱご飯とかはね、神様もご飯食べたいだろうから、ご飯とか。まあ、やっぱ夏場暑いから、お水とかね、時にはお酒をね、一緒に飲みましょう。そんなお感じで。酒は僕はあんまり飲まないんですけど、1日と15日だけは特別に差し上げてますね。レオ先生はお水でもいい。それで神様と乾杯っつって。そうですね。ただ以前、神様のお膳っていうのはあんまり生臭ものあげない方がいいって話はあったんですけど、昔はそれを知らなくてステーキ弁当とかあげてたんですよ。どうじゃ。そうなんですよ。まあ、それでも罰は当たらなかったから、多いい分な、知らそなれ。かったからだと思うんですけステーキど。弁当。あと、ケンタッキーのフライドチキンとか平気で。めっちゃ殺生ものだ。面白いです。その辺は本当あれですよね。山の幸とか海の幸とかがいいんですよね、本当は。まあ、本当はそうなんでしょうけどね。一緒に食べましょうって。これ美味しいんそうですよ、ですこのね。弁当って。やっぱそうそこでいいと思います。あんまりこう、形にばっかりこだわりすぎてと、今度自分にロックかかっちゃって、つながりが取れなくなると思うんですよね。そっちだけにもう気になっちゃって。なんかもう本当に気が向いた時に神様のとこを向いて、今日も暑いぞ。
わーとかって、そんな感じでいいと思います。そうですね。うん。わかりました。すっきりしました。早っ。ちょっと待ってください。これ後は自分ですよね。まだね、僕とユニコさん全く喋ってないからね。二人ですっきりしないでよ。置いてけもり。ね。ちょっと僕はね、全くその神棚のことは分かんないんですけども、塩のこともね、分からないけども、レオ先生がその5、6年前からそういうことに、まあ、興味を持ち出して、神棚を作ってやるようになったと。で、そのこと自体が僕すごくいいことだなって思うんです。ね。すごくいいことだと思うんだけど、その塩をちょっと違うものに変えただけで罰を食らうとかって、今すごく理不尽だなって思って。ね。まあそうですよね。もともとは、だったらさ、そんなものしなければよかったわけじゃないですか。うん、しなくてもよかった。したことによって、ちょっと変えてみたら罰を受けるってね、嫌だなって思った、うん。ちょっと思い当たったのは、さっきステージイベントとかあげたって言ったじゃないですか。はい。それはその、長野さんをあげたらいけないっていうのを知らなかったんでよかれと思ってやったわけですよ。うん。これがその塩に関しては分かっててやったわけじゃないですか。ああ、自分の中での意識が。意識の違いがあったのかなとは思ったんですね。あ、だからそのごめんだけどの、それが、なりすましを呼び寄せたのかもしれないね。あ、今こいつちょっと心に迷いが起きてるから、今できるかもって。で、あとその耳元で言われたことはもう一度言ってもらっていいですか。ペの6666番に罰を与える。それが何なの、怖いんだけど。閻魔帳の番号じゃないですか。本当にこればっかりはわからないんで。閻魔帳っていうのはこう、なんか一応ね、仏教的教えだと、すべての人間が番号を、まあ、マイナンバーを持ってるそうです。それを書かれてる。だからこの見て、あ、こいつは生前何、この何番何番は何をやったから、あ、じゃあどこそこ地獄とか、こいつはじゃあ上でいいやとか、っていう帳簿があるって言われてるから、もしかしたらその帳簿を申したのかもしれないですよね。本当の番号ではないけど、それっぽい番号を言って、脅かしたと。うん、ちょっと、キリが良すぎるのは気になるんですね。6666。だから、あんまかっこいいやつではないと思う。確かに、確かに。うん。うん。なるほど。で、ユニコさんは、どう思いますか、うん、私、ついこの間、はい、テレビで、うん、全然関係ないかもしれないんですけど、車のナンバーには、へとか、んとか、しとかっていうひらがなはないんだっていうテレビを見たばっかりなんですよ。はい、なんかちょっとナンバーっぽいじゃないですか、その辺の6666とか。ナンバーだったらね、888とか、連続した番号とかもあるじゃないですか。うんうん、だから存在してない番号、車のナンバーなんだ。うん、でこの前テレビで見たばっかりなんだよなってちょっと思ったけど、まあ、関係ないかもしれないちなみに僕の車のナンバーではないですね。うん、そんな番号にしないですよ。わざわざ64つなんて。あたかもこう、まあ、日本的なその番号、まあ、本当にさっき言った閻魔帳に載ってるかのようなふりをして言ってきたっていうもの、だからおバカだからあんまり知能の高いものではないかなって。確かにね、その罰の与えるのも、うん、結局なんか変な中途半端な形で終えて ね、 そうですね。考え方としては全身持っていけないから足だけ持っていこうとしたって感じもしますよね。うん、ただもう猫さんは本当にそれでもそんなことを思わずに、まあ、両先生を助けたいっていうことで、だったら私を連れてきなさいって、両先生は私のことを救ってくれた人だからこの人はダメってっていう風に流れがあったのかもしれない。レオ先生の飼ってる猫、めちゃめちゃ何回も、ま、守られてますね。うん。猫って感じね。昨日猫には足を向けて寝れないというか、まあ、普通に喋ってますけど。レオ先生の体験談のエピソードで守ってくれてる猫めっちゃ多いですもんね。うん。もうレオ先生と猫さんたちのこの絆の深さがすごいわかるお話で。猫エスさんもたくさん猫飼ってらっしゃるんで。あ、でも今はもうね、二人だけ。あ、そっか。うん。気はなんか減ってもまたすぐ来るんですよね。うん、今なんか外にで2匹に順番待ちしてるような感じ。多分猫コミュニティがあるんですよ。あそこで、そろそろ一枠空くから行くなって。わかる。うん、冗談じゃなくてそんな感じです。一時うちも外猫さんが、猫さんだから、外猫さんだから見せないじゃないですか。であれって姿が見えなくないって言った頃にちっちゃいのがちょろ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 来るんですよ。でごはーんってうちの飼い猫じゃない子なのにこれ猫ネットワークだなって確かに。ということは神棚のたたりではないということですね。うん、うん、お話を聞いてた限りでは、うん、そんな気がしました。うん、僕もなんか塩を変えたことで起きた現象はあったんだろうけども、それは神様の仕業では
ないような気がしますね。うんうん、ちょっとこう、ああ、今日、塩ごめんなさい。ああ、いつもの、ああ、っていう、ちょっと弱ったところに受け込んだ、まあ、おバカなやつかな。うんうん、改めてスッキリしました。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。じゃあ、ね、猫姉さん、一言お願いいたします。神棚にしても、お仏壇にしても、形式にとらわれることなく、自分がちゃんと心を向けて繋がっていれば、ちゃんと向こうからも、それ、この心をこっちに見せてくれるから、たとえ味塩であっても、無洗米であっても、大丈夫じゃん。はい。ありがとうございます。はい。ということで、ユニコさん。告知があればどうぞ。フライングスピリッツユニコっていう YouTube チャンネルをやっています。よかったら遊びに来てください。お願いします。カレオ先生、告知があればどうぞ。先ほどと同じですけど、小坂レオかっこ遠いって名前で X やってますんで、よかったらフォローお願いします。お願いします。猫姉さん、じゃあ告知をどうぞ。階段を2024、こちらに私猫屋敷スイカというお話でチャレンジしております。この話を聞いていただいて、おかねとか、おもろほ、なんかちょっとでも心が動いたら、いいねをください。あなたのいいねが、猫屋敷を予選通過させてくれます。ぜひともよろしくお願いします。お願いします。はい、ということで今回、今回は、レオ先生のご質問ということで、無事スッキリしたということで、ありがとうございました。はい、また次回もよろしくお願いします。じゃあねー。まったねー。夢見てねー。